皆さんこんにちは。今日は私の一日についてお話しします。今日は金曜日、2025年4月18日です。朝、カーテンを開けたら、外はとても寒かったです。昨日よりもっと寒くなりました。私は布団の中でまだ出たくないなと思いました。布団は暖かくて気持ちよかったです。私はベッドの中でスマホを見ました。ニュースを見たり、友達のインスタグラムを見たりしました。時間がすぐに経ちました。8時ごろお腹が空いてきました。私はキッチンへ行きました。そして冷蔵庫を開けました。中にはたくさんの野菜、パン、チーズ、そして牛乳がありました。私はパンと牛乳で朝ごはんを食べました。私はパンが大好きです。よくコンビニで買います。前に一度自分でパンを作ってみました。でもとても硬くて美味しくなかったです。難しかったです。だから今はもう作りません。朝ごはんの後、私は洗濯をしました。まず汚れた服を集めました。そして洗濯機に入れてスイッチを入れました。洗濯機は40分ぐらいかかります。その間に私は部屋の掃除をしました。テーブルの上を拭いて本やノートを片付けました。床も拭きました。ほこりがたくさんありました。掃除をしたら部屋が明るくなったように感じました。40分後、洗濯が終わったので、私は服を干しました。外は少し風がありましたが、天気は良かったので、洗濯物はすぐに乾きそうです。それから私は出かける準備をしました。服を着替えて鏡で顔をチェックしました。メガネをかけて帽子をかぶって財布をカバンに入れました。スマホも持ちました。これで準備完了です。今日は東京に遊びに行くことにしました。私の家から東京までは電車で40分ぐらいです。駅に行くとたくさんの人がいました。朝のラッシュほどではありませんが、やっぱり人が多くてちょっと大変です。
東京の街はとても賑やかでビルがたくさんあります。道を歩いていると、いろいろな国の人たちがいました。私は英語、中国語、韓国語などたくさんの言葉を聞きました。東京ではいつものようにラーメンを食べました。今日のラーメンは少し塩辛かったですが、スープがとても美味しかったです。チャーシューも柔らかくて最高でした。私はラーメンが大好きです。週に1回は食べます。その後、私はショッピングモールへ行きました。服やバッグを見て、かわいいシャツを1枚買いました。ちょっと高かったけど、デザインが素敵だったので、買ってしまいました。買い物の後は、うなぎご飯を食べに行きました。一人前1200円でしたが、うなぎはふっくらしていて、とても美味しかったです。ご飯とタレのバランスも良くて、ペロリと食べてしまいました。帰りは電車が混んでいたので、私はタクシーで帰ることにしました。タクシーはちょっと高いですが、楽で早く家に帰ることができます。車の中では音楽を聴きながらゆっくり外の景色を楽しみました。家に帰った時はもう夜でした。ちょっと疲れましたが、とても楽しい一日でした。私はお風呂に入ってリラックスしました。温かいお風呂は本当に気持ちいいです。そしてベッドに入ってまたスマホを少し見てから寝ました。おやすみなさい。皆さんこんにちは。今日は私の一日についてお話しします。今日は金曜日、2025年4月18日です。朝、カーテンを開けたら、外はとても寒かったです。昨日よりもっと寒くなりました。私は布団の中でまだ出たくないなと思いました。布団は暖かくて気持ちよかったです。私はベッドの中でスマホを見ました。ニュースを見たり、友達のインスタグラムを見たりしました。時間がすぐに経ちました。8時ごろお腹が空いてきました。私はキッチンへ行きました。
そして冷蔵庫を開けました。中にはたくさんの野菜、パン、チーズ、そして牛乳がありました。私はパンと牛乳で朝ごはんを食べました。私はパンが大好きです。よくコンビニで買います。前に一度自分でパンを作ってみました。でもとても硬くて美味しくなかったです。難しかったです。だから今はもう作りません。朝ごはんの後、私は洗濯をしました。まず汚れた服を集めました。そして洗濯機に入れてスイッチを入れました。洗濯機は40分ぐらいかかります。その間に私は部屋の掃除をしました。テーブルの上を拭いて本やノートを片付けました。床も拭きました。ほこりがたくさんありました。掃除をしたら部屋が明るくなったように感じました。40分後、洗濯が終わったので、私は服を干しました。外は少し風がありましたが、天気は良かったので、洗濯物はすぐに乾きそうです。それから私は出かける準備をしました。服を着替えて鏡で顔をチェックしました。メガネをかけて帽子をかぶって財布をカバンに入れました。スマホも持ちました。これで準備完了です。今日は東京に遊びに行くことにしました。私の家から東京までは電車で40分ぐらいです。駅に行くとたくさんの人がいました。朝のラッシュほどではありませんが、やっぱり人が多くてちょっと大変です。東京の街はとても賑やかでビルがたくさんあります。道を歩いているといろいろな国の人たちがいました。私は英語、中国語、韓国語などたくさんの言葉を聞きました。東京ではいつものようにラーメンを食べました。今日のラーメンは少し塩辛かったですが、スープがとても美味しかったです。チャーシューも柔らかくて最高でした。私はラーメンが大好きです。週に1回は食べます。その後、私はショッピングモールへ行きました。服やバッグを見て、かわいいシャツを
1枚買いました。ちょっと高かったけど、デザインが素敵だったので、買ってしまいました。買い物の後は、うなぎご飯を食べに行きました。一人前1200円でしたが、うなぎはふっくらしていて、とても美味しかったです。ご飯とタレのバランスも良くて、ペロリと食べてしまいました。帰りは電車が混んでいたので、私はタクシーで帰ることにしました。タクシーはちょっと高いですが、楽で早く家に帰ることができます。車の中では音楽を聴きながらゆっくり外の景色を楽しみました。家に帰った時はもう夜でした。ちょっと疲れましたが、とても楽しい一日でした。私はお風呂に入ってリラックスしました。温かいお風呂は本当に気持ちいいです。そしてベッドに入ってまたスマホを少し見てから寝ました。おやすみなさい。